11月13日にですね、息子の JJ はですね、髪の毛をスキンヘッドにするとこう宣言しております。ジャガーさんは止めておりますが、もう本人はやる気満々、絶対やるということで、本日は11月8日なんですけれども、今日から、カウントダウンで、今日は5日前ですね。5日前、4日前、3日前っていう風に、本人の、まあ、心境などを記録していきたいと思います。そして当日、どうなるのか、皆さんにお伝えしたいと思います。よろしくお願いします。おっと真っ暗です。真っ暗な関係なく電気をバシッとこうつけると。はい、お疲れ様です。はい、お疲れ様です。すいません、ミイラですかこれ。はい、お疲れ様です。いや、やっぱやっぱね、はいはい、歯磨きって言ったらやっぱ顔芸でしょ。いや、突然なんでしょ。あ、それインドから届いたやつですよ。詐欺に騙されてる、どう考えても。なんか、これもすごくてですね、届いた時にね、はいはい、箱とか未開封やんか、バシッと開いてんのよ。大丈夫なのかなこれ。これもさ、普通蓋みたいについてやん、こんなさらに銀紙みたいなさ、ついてないんですよ。大丈夫これ。生産カレーとか入ってないよな。心配だなぁ。まあ今日、まあ今日使って死んだらそういうことですよ。いや、捨てなさいよ、危ないから。いや、それはそうとね、そういうことで来たんじゃないんですよ。何じゃ、ちょっとごめん。はい、髪取っていい？え、あれあれ、髪の話したい今。いや、そのことを聞きに来たんですよ。お、髪、あ、髪の話する。髪のね、レッチやね、古くからありますよ、やっぱ。いや、紙ってペーパーじゃないですよ。ペーパーじゃないですよ。ね、あの、今週の土曜日に、JJ 君は断髪するという宣言をして。あ、そうなんですか。いや、これ、君だから。そうなんですか、自分のことだろ。まあ、今に至るんだけども、はい、さあ、あと5日後なんですよ。はい。はいはい。さあ、あと5日後に、JJ 君は断髪をすると。いや、これこれこれ、鳴ってないし、それコルゲートだよ。あの、桜井です。電話じゃないし、桜井じゃねえし。はい、5日後ですよ、もう断髪式がね。ああ、で、今の心境はどうですか。やっぱり今も変わりませんか、断髪する。ない。いや、こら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 、わざわざインタビュー来てんだよ。すいません、あの、仕事ね、お疲れ。どうも、お疲れ様です。さあさあ、はい、5日後に控えた断髪を控えて、まあ土曜日ですね。はい、土曜日ですね。まあ、今シーズンではちょっと引退でちょっと悲しいです。いや、引退じゃない、そうじゃないから。え、いや、スポーツ選手じゃねえから。あれじゃないの、え、相撲の断髪式じゃない。え、そうじゃないから。こうやって正面でこうやって、そうじゃないから。ちょっと切るんじゃないの。全然違います。違う、違います。ああ、まあ、坊主にする、スキンヘッドにするってことですね。あ、そういうこと。うん、ああ、初耳なんですよ。いや、違うから、自分で言ってるから。まあまあまあ、そういうボケはまあ置いといて、まあマジな話、はい、もう今のうちさっさと触っといた方がいいよ、この大事な。そうですね、1年間伸ばしや、1年半ぐらいかな、伸ばし続けたこの髪ね。これジャガーさんは大反対ですけど、大丈夫ですか。もうさっきもね、切れてたよ、なんか、おい、お前さ、ちょっと何のためにお前その髪切んのみたいな。うん、ちょっと切れてたんですよ、なんか。確かに。なんでかな。いや、どうなんですかね、嫌なんですかね、坊主が。何をしてんの。いや、これアップの具合を。いや、アップせんでいいよ、別に。いや、その、あのでも、えって思わせるの。もう一回やるよ、そのえ、なんですか。はい、ちょっとワイ、あの、ズームしないで、もし。はい、歯磨き粉って言ったら、顔芸。So what? あー、はい、まあ、そんなわけで、はい、まあ、残り5日ですが、はい、5日ですね。はい、5日なんで、5日1行くか。なるほど。そのダジャレはやめてよ、お前。合わないの、年代が。まあ、5回、まあまあ、その2日だ。あのね、5日で、あの、残り髪切っちゃうんで、はい、悲しいですけど、まあ、あとね、言っても5日間あるから、うん、まあ、夜、髪切るんで、はいはい。まあ、その日にまたお見せできてね。で、また明日も撮るんで、4日目、3日目、2日目、ラスト。撮るんでって、自分で企画してんのかよ。
バレバレじゃねえかよ。もうこれも全部もう事前準備ですからね、仕込みですから ね、ネタですから、いいよっつってからあの教えてって言って、ね、ノックしてみたいな。そうでしたね、これをただやるためだけにやってる。ああ、そういうボケだった。じゃあ明日のボケも楽しみしていいですか。え、今日おもろかった。じゃあ今日は星10の中でどれぐらいのボケやったの。まあ6ぐらいですね。あ、結構結構ですね。それより、まあ、ミイラが面白かったですね。ミイラおもろかった。コーディーはどれぐらい。ボールが3ぐらいですね。いまいち、まあまあですね。あ、じゃあということで、はい、じゃあこの紙、またなくなるまで、ボリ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 はい、ボリーボリーボリー、じゃあ明日またお会いしましょう。 Let's go。 さあ、今日はですね、火曜日です。JJ 君の断髪式の4日前ということになります。今日もですね、本人に、心境等を聞いてみたいと思います。さあ、JJ 君の部屋に行ってみたいと思います。あ、今日は電気ついてますね。さあ、あれ、机にもいない、寝てもいない、この中にもいない。おお、あ、ここにいたんですやっぱりね。あのね、はいはい、これちょっとあのさ、何ですか何ですか、ちょっと、はい、この帽子をね、1872円でちょっと買ってきたわ。いや違うから、あ、それお父さんがオーダーしたやつですから。あ、そうなんですか。全然違いますから。さ、いよいよ断髪式まであと4日に迫りましたけれども、ごめん、もうおやつと言ったらやっぱスネークです。え、だから何なんですか。4日に迫りましたけども、はい、さあ、実はそもそも、はい、なぜこうせっかく飲ましたる音源を断髪しようと思ったのかと、うん、その気持ちをちょっとね、聞いてみたいと思います。はいはいはい、まあ、その理由としては、やっぱキャッチャーやりたくなった、うん、はい、キャッチャーを一応やりたくなったから関係ないね。はいはい、いや、シンプルに単純にね、うん、なんか、なんだろう、なんかもう、今、ここだけ伸ばしてんだけどさ、はい、あの、この、なんていうの、この、なんかここの部分だけ、うん、まあ、2ブロックになってんだけど、はい、ここだけ伸ばすともう、意見飽きた。あ、もうね、2年後伸ばしてんだけど、うん、その理由はもう染めた髪を切るのはちょっともったいないなと思って、ずっと伸ばしすぎてたら困ったんだけど、はい、じゃあ今度は、うん、その坊主とか好き変なのしたらじゃあどうなるのかなっていう新しい、あ、まあ本人的にはこれがかっこいいからやってるっていうわけじゃなくって、あ、全然違うっすね。だって別に自分のことあんまかっこいいと思わないし、いろいろこう挑戦してみたいと。あ、そうっす、はい、どれが一番見たいと、どれが一番好きなのか似合うのかなって自分でやって、あ、じゃあ今回はスキンヘッドにして、はい、まあ、後悔するかもわかんないけどやってみると、まあそんな髪失うわけだから、うん、でものこうやっていきなりこれに戻したいって無理やからさ、まあ、そうだね、また言えないですから、うん、まあ、その覚悟は、ね、これあれですか、受験に対する覚悟の断髪ではないですか。全然違います。あ、違うんですね。全然違います。あ、なるほど、わかりました。はい、じゃああと4日ですけど髪を大切にトリートメントしてください。そうだね、なんかね、なんか終わりになってからね、どんどん髪少なぜか良くなってきてる。ほんと謎の現象、まあ、何回ブラシに絡まったかとかね。それで一つは、あ、一個あって、はいはい、なんかね、あの、なんか、はいはい、まあ、これではないんですけど、はい、こういう、あ、そうですね、これに絡まって偉いもん、ね、これみたいなやつに、もう一個あるんだけど、もうちょっと細かい入ってるやつが、うん、これ一緒だけ、こうやってずっとね、うん、そしたら、まあ、一回絡まって、なんかこうやってぐやぐやでしたよ。ぐやぐやぐやって、いろいろしたら、なんかこんな状態ずっと絡まってたね。そうですね、この手もずっとこんな、そうですね、こうなって、そうなってました、こんな感じ、ずっとこんな感じなってました、なってて、でそれでもうなんか、あ、終わった、髪切んないといけないって、なんかちょっと謎の悟り、もう取れない取れないでね、お母さんにめちゃ切れてたね。なマジでちょ泣きそうなったね。あ、そうだね。いや僕も帰ってきて、うん、2人は何してんのかなと。いっぱいさ、リンスっていうかトリートメントつけたら取れるだろうと。そうで、結局、うん、ジャガーさんは、まあ、途中までやって、あ、もうめんどくせえとかなって、父親に頼んだら、まあ、大体5分ぐらい治った、治ったという。いっぱいトリートメントつければ滑ったという。そうなんです。髪めっちゃ抜けたけど。そんなことありましたね。はい、まあまあそんな思い出もありーの、アリーノ、長髪金髪ですけど、はい、
川崎アリーナ。アリーナ、なんで、なんで川崎にアリーナあるのかよ。さあ、そういうことで、はい、じゃあまた明日も。じゃあ、このお布団にとってバッてやって、はいはい、隠れたら、ついて、うん、え、なんすか、わかりにくいけど。だから、一回ちょっとデモンストレーションやるから、はいはい、でこうやって、はい、バッてやって隠れたよ。あ、そしたら、はい、明日からこうやってバッて出てくるから。ああ、そういうことね。あ、そういうことね。あ、わかりました。ちょっと新しくないギミックとして。あ、わかりました。いきますよ。これ編集大変だね、これ。めんどくさいね、これ。じゃあ、ということでまた明日お会いしましょう。バイビー。あ、さあ、息子 JJ の断髪式まで。まで、あと、え、待てよ、こうだから金、あと3日となりました。あと3日カウントダウン。さあ、今日はですね、JJ の部屋ではなくてリビングから、お伝えしたいと思います。さあ、 JJ 君はどこにいませんね。全然いませんけど、どこにいるんでしょうか。 JJ 君どこでしょうか。キーパー、キーパー、なんだ、キーパー、ちょ、ごめん、ちょ、今キーパーの練習してたから。ああ、しなくていいから、ね、ああ、し、全然いらないから、そうだね。はいはいはい、ちなみにアジアなんですけど、うん、あれ、こんなとこに、はい、あの、カメラに入る気分って聞いてません。あれ、こんなとこに、はい、みかんジュースがある。さっき置いたね。ねえ、飲んでみましょうか。はいはい。うん、まあ高そうな味がしますね。どういう味、どういう味です。まあでも普通になんかみかんをそのまましてギュッて絞っただけ。ああ、そういう感じですか。はいはいはい。さあ、はい、断髪式まで残すところ3日でありますけれども、はい、なんか心境の変化ありますか。まあそうね。ね、お母さんには大反対されてますけど、それなんかカメラワークいいんじゃないのか。え、ああ、はいはい、ジャガーさんに大反対されているんですけれども。あなたが大反対なんてしてない。ほら、急になんだよ。何、急に嘘じゃない。頭になるの。いや、スキンヘッドにしようかな。スキンヘッド、目が出る。さっきまで大反対だったですよね。いや、スキンヘッドは今でも大反対です。あ、そうですか。もうね、頭が、あの、ちょっと足りない人だと思われない。スキンヘッドって、それちょっとさ、お坊さん以外偏見、めっちゃ偏見じゃないですか。昭和なんで、あの、スキンヘッド、プ、あの、イコールお坊さん。じゃあ頭足りないってどう関係あるの。じゃあ普通の人お坊さんじゃないのになんでスキンヘッドにするのかな。髪ない人の可能性もあるよ。脱毛症でバカにしてんの同じじゃない。じゃあそういう人はしょうがないじゃん、自分の。まあまあ、でも ずっと一貫してジャガーさんは反対してますよね。まあちょっと坊さん、まあ、言うと、なんかその正直坊主はやったことあるんだけど。え、坊主あったっけ。あるある、ないよね。あるある、あるけど、で親が覚えてないって。あの、スティート1回もないんで、うん、人生で1回ぐらい経験しとこうかなっていう。似合う似合うってあるやん。しかも受験直前にやるっていうのが何か意味があるのかな。ないです。あ、ないですね。はい、ただなんとなくね、やりたいと。はい、でも昔から言ってたらね、スキンヘッドしたいと。はい、でも1回やればいいんじゃない。スキンヘッドをやっても毎日こう手入れって大変だって聞くわけだから、なんか一応ね、あの、新年になるまでは、まあ、あの、それを続けようかなと。それ、三日坊主ならない。だ、それもな、あの、俺ちゃん、思ったんだけど、だ、すぐこれぐらい入っちゃうんだよ、スキンヘッドにしたら。人の話も最後に聞いてる。やるってめっちゃいるからさ。なんで。はい、だから一応自分で、あの、考えてやっていこうかなと思います。嫌だな。ということで、まあ、三日前ですけど、心境は変わらず。変わらず、全然もう、もう変わ、もう覚悟できてるよ。髪が失うのは今。しかもですね、これ親が強要したわけでは一切ありません。いや、自ら進んでですよね。いや、いや、いやってそうじゃない。一回もないでしょ、そんな気になさいなんて言ったこと。ダディにちょっとそそのかせ。おい、嘘をつくな、嘘。ちょっと一回も言ったことないけど。ちょっとダディが、ね、ちょっと言ってるんで、本当は。で、皆さん出してください、本当に。おい、悪者にすんじゃねえよ、お前。あ、ではわけで、まあ、一番の目的は、その髪をここも伸ばすのが一応理由なんですよ。ここで伸ばしすぎだからさ。なるほど。だから、そのどうせやるんだったら一回
バッとやってしまう、ね、やってしまうっていうので、うん、なるほど、はい、わかりました。じゃあまた明日。またレッツゴー。